ここは単独行動よりも帝国軍め。ここは我ら姫の帰る。前衛部隊は残りの隊はわかりました。カルダスは作戦がカルダ製のやられるわけには。いよいよ本格的遠流兵団部隊を率いる帝国に抵抗。私の城を攻める。私についてこれるかしら。
大丈夫よ。お願いですから。何言って。かの者に力を。
ザス軍のたかが辺境かの者の傷を癒したまえ。やらせるか。さあ、これで終わりだ。しまった。これで終わりだ。負けるわけにはいかん。敵がいいっす。その時。それで、そうですね。